ドアノブ破壊神。はい、ということで、先日ムーナ氏の自宅で、この3名でオフコラボが行われたんですけれども、おならをするために離席したコボシがムーナ氏の家のドアノブを破壊するという事件が起きました。クレイジーすぎる。いや、先日ね、大空警察にも捕まっておりました。それですね、この配信は何がすごいって言うと、その事件が行われた後ですね、ムーナ先輩がドアノブを直さなきゃという風に言って、この配信中にささっと工具を出してドアノブを直すっていうね、それがすごすぎるという風にね、ちょっとお話を聞いてきましたら、このようなお返事が来ましたよ。自分は工具が好きなんだと。でね、こういう工具だけじゃなくてですね、壁を塗ったりとか、そう、窓を直したり、窓を直すってどういうことだ？そう、窓を直したりとか、物事の仕組みや直し方を考えるのが好きなので、常に建築工具を用意していますという。すごい !DIY じゃんっていうね。プロっていうか、本当にマイクラ。ね、ムーナ先輩もマイクラすごい好きですけど、いや、マイクラだけじゃなくても、リアルでもマイクラしてたんだなという、ガチ勢だったということが、わかりました。すげえ。ぜひね、ちょっと見たいですよね。ぜひ今度ね、いつか会えることがあれば、オフコラボとかでできることがあれば、その手際の良さをね、拝見させていただけたら嬉しいなと思う素敵なお返事でございました。